はい、じゃあ今日から初日ということで、はい、よろしくお願いします。お願いします。監督とはいろいろと普段からいろいろやられてると思うんですけど、はい、どんな印象の方ですか？千原さんはとにかく優しくて面白くて全然睡眠をとっていない人っていうイメージです。なんかいつもすっごい多忙な方なんで、はい、いろんな案件を抱えすぎてて眠ってない人っていう。あとやっぱ渋谷区がいつもこう、私はカレンダーをお願いしてるんですけど、割と渋谷区で何回か撮影してて、街の人をみんな知ってるんじゃないかなっていう、渋谷区の有名人みたいな感じです。はい、アイスクリームフィーバーは本当にこうちょっと不思議で、ロマンチックで、千原さんの多分アイディアとか、今まで積み重ねてきたものがギュッと映像に詰まるような作品になると思うので、なんかファッションが好きな方とか、うん、ちょっとオムニバスっぽい良さもあるので、なんかそういう短編映画とかが好きな方にも刺さるんじゃないかなとも思いますし、そう、本当に個性的なキャストでお送りするので楽しみに待っていてください。ありがとうございますこれは生涯に一度の恋だなーって聞いたことあります。アイスの発明って冷蔵庫が発明される後なのかな。幸せか幸せじゃないかなんかもはやどうでもいいから、問題は私か私じゃないかだから。姉ちゃんはさ、後悔してる？それからの私は何もないの。ミリオンアイスって100万年君を愛す。